さて、どうしようかな。はい。どうも、皆さん、こんばんは。おそらく、これで、音出てるのかな？大丈夫かな？はい、皆様どうも、こんばんは、ぐーちゃんと申します。大変申し訳ありません。ちょっとね、サイレンの実況をね、やりたかったんですけれども、シェア機能が、起動できないゲームになっておりまして、しかなく OBS で配信しようと思っていたんですけれども、まさかの、ちょっと OBS の方でマイクの音がうまいこと入ってくれないっていう事態になりまして、今、めっちゃくちゃ調整して、やっと、とりあえず、安定して、ちょっとエアコンとか全部、周りの音消して、なんとか、はい、ケンタメグロさんいらっしゃいませ、こんばんは。皆様こんばんは。なんとか、いい感じに保ててるかなという状態なんですけれども、ぜひね、皆様、音とゲームのバランス、僕の声とゲームのバランスが、合ってるかどうかちょっと僕もよくわからないので、ぜひ、ちょっと、教えていただけると大変嬉しいです。でいう、この声はちゃんと入ってんのかな？入ってるか。やべえな。OBS は使い方がわかんないよ。はい。というわけでですね、これテストプレイも兼ねてね、入ってるよ。ありがとう、ミグロさん、ありがとう。ちょっとね、テストプレイも兼ねて、またね、ちゃんと、サイレン、配信できなくはなさそうなので、ちょっとちゃんと環境を整えてから僕のちょっと準備が甘かったみたいな部分があるので、ちょっとね、もう深夜のね、この、皆さんが寝静まった、この時間に、はい、ミートさんいらっしゃいませ、こんばんは。このね、皆様が寝静まった時間にちょっと、ね、なんというか、やっていきたいなと、思います。サイレン、俺今からサイレンやんの？本当に。俺今からマジでサイレンやんの？超怖えんだけど。やっていきましょう。ニューゲーム。イージー、ノーマルどっちにしようかな。ノーマルだろ、男は。超怖えんだけど。いいや。はい。はい、ゆうとさんいらっしゃいませ。ぜひね、皆様ちょっとちゃんと、ゲームの音と、僕の声がちゃんと入ってるかどうかちょっと教えていただけると大変嬉しいです。僕ちょっとわからないので、いつものシェア機能と全然違う設定でやってるので、OBS っていう配信ソフトを使ってるんですけれども、ぜひね、皆さん教えてください。ちょっと今回テスト配信も兼ねているので、これでいい感じだったらまた明日からもやっていけると思うので、ぜひ皆様ちょっと教えていただけると大変嬉しいです。で、やっていこうか。じゃあ。はい。あれ？ほら違うじゃん。ほらね。そう、画面が、今、大丈夫かな？やっていこっか。ちょっととりあえずね、やっていきます。うわ、怖え！エピソード1でチャプター1とかあんの？ガチじゃん。ガチやん。もういいや。うわ、やべえ、マジで怖えわ。オッケー。ちょっと待って、テスト配信も兼ねてるから。うわー、これ見たことあるわ。この映像見たことあるわ。英語？ちょっと待って、怖い、ちょっと待って。何この映像？ちょっと待って。俺どの画面でゲームすればいいんだ？やっぱマジで怖えよ、このゲーム。
あかんあかんあかん、これはあかん、これはあかんわ。待って、これはあかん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 。うおー、もうちょっとバイオハザードっぽくなった。あ、外国人だったんだ、やっぱり。Hey. Is she the actress that you guys hired? あと画質ええね、画質ええね。サイレンって FPS だっけ？あ、この子知ってる。Shit! How could they have just murdered her like that? Goddamn psychos! Fuck! はい、シュッポッポーさんこんばんは。あと今日ね、うわ、ちょっと待って、怖い。あと今日、自動読み上げ機能はありません。シェア機能ではないので。助けて！人が死んだ！あれ？外国人だったっけ？あ、外国人なん？あれ？外国人なん？サイレンって、主人公。ガチやんけ、怖え！ Hello! Damn it! Where are the cops when you need them? 結構あれですね、画面がなんかアップしたり引いたりしますね、OBS は。ちょっと待って、ちゃんと見とかなきゃダメなんじゃん。オッケー。8月2日？え？あ、こういう感じ？あ、そうか、てか、自動読み上げ機能がないから、ちゃんと頑張って実況しなきゃダメだ。オッケー。サイレンってどんなゲームだったっけ？もうとりあえずいいや。もう OBS の配信はもういいや。もううまいことやれてると信じよう。もうそれしか方法がないから。ぜひ皆様ちょっと、これ、配信のテストも兼ねているので、ぜひ、いい感じで配信できてるか教えていただけると大変嬉しいです。ガチやんけ。あ、やべ！バイオハザードっぽい。何でどう動く？何がどう反応する？攻撃が一応あるけど、あと画面狂えば。どっち行けばいい？ちょっと待って。あれ？カメラの移動がすげえ特殊。外出よっか。はい、55円モンさん、ちぎろさんいらっしゃいませ。ちょっとね、ぜひね、配信ちゃんとうまいことできてるか、教えていただけると大変嬉しいです。こいつから逃げんの？了解、射殺します。なんだと？なんだよ！ Hey, wait, what are you? 危ない！ Shit! こいつ屍見とか？民家到達。ちょっと待って、まずか。あ、こいつ崖やんけ。逃げるだけが目的？あ、こっちは取れない。嘘やろ？ちょっと待って。おー、ちょっと待って、当たってんじゃん。おい、ちょっと待って、どっち行けばいいんだよ。おい、どっち行けばいい？オッケー。一生瓶拾ってどうすんねん。あ、オッケー。道あった。ちょっと待って、いきなり敵とか出てこうへんって言う。どっかに隠れる。あ、見つかったやんけ。うわっ、ちょっと待って、振る。ちょっと待って。うわ
なんかよくれた。おい、ちょっと待て。なんやこのゲーム。うわふざけんな。いや、ちょっと待って。知らん。チェックポイント。ちょっと待て。なんだこのゲーム。待って。ただでさえ、配信がうまくできてるか、確認するのに必死なのに、これはマジか。ダメだね、結構、もう、だからあれか。もう、もろ当たってるもんな、これ。なんやねん、これ。ちょっと待って、まず道がどこかわからんから。うわ、痛い。道がどこかわかんないんだよ。おい、道どこにあんだよ、これ。ちょっと待て。暗すぎな。あ、ここか。オッケー。うわ、もう、人いる。これ隠れてどうなる？はい、川波春樹さんいらっしゃいませ。これ見つかんじゃないの？おう。あ、てかお目の前にいたん？これ視界ジャックや。これ視界ジャッキのや。オッケー。窓開けた？窓から民家に侵入。オッケー。オッケー。怖え。うわ、ガンバこれは。一升瓶よく拾わせるな、おい。ちょっと待って。こいつ、ここまで。あかんやろ、これ。あと、これさ、しゃがむとか、ないの？しゃがむとか。もっとそっと動けよ。向こうからなんか転がってくんだけど。なんでそんな俺に執着してんだよ。おった。来た。まあ、大概こういう場合バレないはずなんだけどな。バレんだよ。オッケー。どっち行った？どこ行くこいつ。マジか。はい、天空さんいらっしゃいませ。今日はですね、自動読み上げ機能はありません。OBS を使って配信しているので。どこ行く？風呂？ここ俺がさっき入ってきた場所か。おる。待てー。
待てー、なんやこのゲーム。オッケーオッケーオッケー、裏口から脱出。裏口がどこやねん。裏口どこやねん。あと主人公外国人なんかい。っていう。なんか今アイコン出た。なんか、あ、そういうことか。うわー、バカ。裏口って言ってんじゃん。裏口ってどっちや。ちょっと一回隠れよう。ああ、もう見つかってる。うわー、やめてくれ。おっさんやめてくれ。怖すぎだよ、このおっさん。なんだよ、こいつ。あと銃持ってるから危険すぎるって、こいつ。オッケー。裏口から脱出できたんじゃない？オッケー。武器らしきも手に入れたけど。ほらどうや、聞いたとかじゃないんか。もうなんやこれ、一生日に持ち帰るとかいらんねん。ほら、あー、死んだ。え？怖え。ちょっと待って。心臓に悪すぎ。ここはどこやっけ。ここって俺裏口から脱出した後だよね、多分。この後どうすればいいか分かんなかったんだ。シャベルを拾う。で、あ、どっか掘るんだ。うわー！ほら、くそ、向こうのおっさんの方が強い。ダメだ。こんなことしちゃダメだ。ちょっと待って、この後どうすればいいんだ。この後どうすればいいかがわかんない。ちょっと待ってよ、あかんて。あとサイレン超長えよ。裏口から出たってことは、まあ、一応シャベル拾っとこう。これは拾っとくとして、マジか。こっちなんか、あ、いけないわ。多分、こっち、戻らせてくれんじゃないかな。いや、これ戦うのかもしかして。あ、これ戦うもしかして。勝たなきゃダメ？あ、ダメや。勝たなきゃダメなのかな。これ勝たなきゃダメ？やっぱり。勘弁してくれよ。本当に勘弁してくれよ。ここ民家だもんね。あいつから逃げりゃいいんだもんな。やっぱりこの中入ると思うんだよな。もう一回入り直す。あ、できないようになってる。行く道がありそうでないんだよな。ここ壊せる。ちょっと待って。おっさん殺せるこれ。そう、ポタポタキ実況さんいらっしゃいませ。今日はね、OBS 機能を使って配信してるからね、コメント読み上げ機能がね、ついてないんですよ。はい。またね、ちょっとね、あとぜひ皆さんね、ちょっと僕、うまいこと配信できてるかが、いまいちよく分かってないので、これ時間に関係ねえな。時間制で出てくんな。
避けれるとかそういうのがないのか。あ、くそ。距離感むずっ。ほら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 、くそ。あー、これおっさん倒せるのかな。おっさんおっさん倒すのなんか違う気がするんだよな。これ何や。あとなんでこんな何回もやり直せるんや。あ、よく見らあー、しまった。テレビの消音の文字で。ほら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 、くそ。ほらくそ。ほらほら、あ、ダメや。なんでやこれシャベルあるのは分かったけど、どっちだ。三角か。ほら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 、オッケー倒した。これでよかったんや。ぜひ皆さん、僕が今ゲームの音のバランスと声のバランス、僕の声のバランスがいい感じに配信できてるかどうか。うわっ、これあかん、ちょっと待って、お前人が、あ、PT はサイレントヒルじゃないかな。あ、終了条件達成。そう、達成が逃亡なんだから倒さなくてもいいとは俺も思ったけども、なんか倒さなくちゃいけなかったみたいですね。あ、I know mommy's scary, but don't cry, honey. And why are you still wearing those glasses I gave you? Who keeps presents from their ex-wife? God, get rid of them already! うわわわわわわ。Hey, hey, hey! ヘイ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 、喧嘩やめろ。 Goddamn murder! You're bickering over stupid shit! おう、うわ、出たわ。出たー。これがいろんな中学生をトラウマに巻き込んだんだね。出た。おお、あいつ。なんやこいつら。大丈夫か。ああミリスタ・ゲイルの携帯電話がアーカイブに追加された。あ、このゲームはあれか、こうやってなんていうか、いろんなこうやって一個一個のエピソードが一個一個こうやってあ、そうだよね、やっぱりね。ちょっと待ってくださいね。あ、こんな感じで今までみたいな小さいエピソードが12個あるのが今回のレンタル版のサイレンニュートランストレーションだと。ちょっとエピソード1。あ、やっぱりそうか。オッケーオッケー。はい。はい、どうしましょうか。今回じゃねえやと、今回はですね、今回は、あくまで、一応、テスト配信ということでね、
はい、いう感じなので、ちょっとね、僕自身ね、皆様どうですか？僕今、いつものシェア機能じゃなくて、プレイステーション4のシェア機能じゃなくて、OBS っていう、まあ、一般的な、すごい一般的な配信機能を使って配信をしているんですけれども、なりぶん慣れてなくて、ぜひ皆様ちょっと、いい感じに配信できているかどうか教えてください。音のバランスとかちょっと気になっています。ゲームの BGM と僕の声のバランスがいい感じにハマっているかどうかちょっと教えていただけたら大変嬉しいです。大丈夫ですかね？ぜひ皆さん教えてください。大丈夫ですか？はい。そうですね。まあ、とりあえずちょっと僕も今日のこのテスト動画を見返しまして、声がいつもと違う。声がいつもと違うのは、なんでだろうね。わかんない。はい。わかりました。ちょっとね、サイレンが、思ったよりも、ちょっと、結構配信めんどくさそうなので、そうだね、画質が確かにいつもより悪いのはちょっと、申し訳ないです。僕のね、パソコンのせいですね。パソコンがこれ以上高いやつに耐えられないので、ちょっとこういうことになってるんですけれども、ちょっとね、また、わかりました。とりあえず今日はテスト動画のつもりだったので、今日皆様、サイレンの実況やりますよって言って、なんか、いろいろとグダグダしてしまって大変申し訳ありませんでした。ちょっとシェア機能が使えないとは僕も思っていなかったので、僕の準備不足です。大変申し訳ありませんでした。はい。エピソードがね、まあ、とりあえず見ていただいたら12個あるので、こっちがいけないや。12個あるので、まあ、そんな長いことかからないと思います。なので、また、ゆっくり、いつものね、そうそう、喋らないとね、なんかね、まあ、多分雑音拾っちゃうんですよ、周りの。今、多分マイクが起動してなくて、うまいこと。なんとか、その、ノイズとその、音をいい具合にバランスさっきまで調整してたんですけれども、ちょっとね、そこら辺も、ちょっと、また、こうした方がいい、こんな感じですよとか、教えていただけたら大変嬉しいです。というわけでね、ぜひ皆様、まあ、サイレンの実況もね、また、多分こんな感じの実況になると思うんですけれども、定期的にやっていきたいなと思っております。はい、今日はもう夜が遅いので、もうちょっとずっともう調整してたら、もうこんな時間になってしまったので、今日は、とりあえず終わりにしたいなと思います。とりあえずテストだけでもできて、とりあえず良かったです。はい。僕も見返して、また、ちょっと今後の実況に備えたいなと思います。それでは皆さん、本当におやすみなさい。サイレンクソ怖えじゃねえかよ。サイレンクソ怖えじゃねえかよ。皆さんおやすみなさい。バイバイ。これからも頑張ってサイレンやっていきます。おやすみなさい。今日はありがとうございました。失礼します。向こうからなんか転がってくんだけど。なんでそんな俺に執着してんだよ。おった。来た。まあ、大概こういう場合バレないはずなんだけどな。バレんだよ。オッケー。どっち行ったどこ行くこいつ。マジかはい、天空さんいらっしゃいませ。今日はですね、自動読み上げ機能はありません。OBS を使って配信しているので。どこ行く風呂ここ俺がさっき入ってきた場所か。おる。待てー。何やこのゲーム。オッケー。裏口から脱出。裏口がどこやねん。
裏口どこやねん。あと主人公外国人なんかい。っていう。なんか今アイコン出た。なんか。あ、そういうことか。うわーバカ。裏口って言ってんじゃん。裏口ってどっちや。ちょっと一回隠れよう。ああ、もう見つかってる。うわー、やめてくれ。おっさんやめてくれ。怖すぎだよこのおっさん。なんだよこいつ。あと銃持ってるから卑怯すぎるってこいつ。オッケー。裏口から脱出できたんじゃない？オッケー。武器らしきも手に入れたけど。ほらどうや聞いたとかじゃないんか。もうなんやこれ、一生日に持ち帰るとかいらんねん。ほらあー死んだ。え怖え。ちょっと待って心臓に悪すぎ。ここはどこやっけ。ここって俺裏口から脱出した後だよね多分。この後どうすればいいか分かんなかったんだ。シャベルを拾で、あ、どっか掘るんだ。うわーくそ、向こうのおっさんの方が強い。ダメだこんなことしちゃダメだ。ちょっと待って、この後どうすればいいんだ。この後どうすればいいかがわかんない。ちょっと待ってよ。こっちだ。取れない。嘘やろ。ちょっと待って。おー、ちょっと待って。当たってんじゃん。おい、ちょっと待って、どっち行けばいいんだよ。おい、どっち行けばいい。オッケー。一生瓶拾ってどうすんねん。あ、オッケー。道あった。ちょっと待って。いきなり敵とか出てこうへんって言う。どっかに隠れる。あ、見つかったやんけ。うわっ。ちょっと待って。振る。ちょっと待って。なんかよく入れた。おい、ちょっと待って。なんやこのゲーム。ちょっと待って。うわっ。ふざけんな。いや、ちょっと待って。知らん。チェックポイント。ちょっと待って。なんだこのゲーム。ちょっと待って。ただでさえ、配信がうまくできてるか、確認するのに必死なのに、これはマジか。ダメだね、結構、もうだからあれか。あ、もうもろ当たってるもんな、これ。なんやねん、これ。ちょっと待って、まず道がどこかわからんから。
うわ、痛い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 
道がどこかわかんないんだよ。おい、道どこにあんだよこれ。道どこにあんだよこれ。ちょっと待て待て待て、暗すぎな。あ、ここか。オッケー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 。うわ、もう人いる人いる人いる。これ隠れてどうなる？はい、川波春樹さんいらっしゃいませ。これ見つかんじゃないの？おう。おう。あ、てか、目の前にいたの？あ、これ視界ジャックや。これ視界ジャッキングや。オッケーオッケー。窓開けた？窓から民家に侵入。オッケー。オッケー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 。怖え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 。うわっかんわこれは。一升瓶よく拾わせるなおい。ちょっと待って。あ、こいつこれあかんやろこれ。あとこれさ、しゃがむとかないの？しゃがむとか。もっとそっと動けよ。ちょっと待ってよ、あかんて。あとサイレン超長えよ。裏口から出たってことは、まあ、一応シャベル拾っとこう。これは拾っとくとして、マジか。こっちなんか、あ、いけないわ。多分こっち戻らせてくれんじゃないかな。いや、これ戦うのかもしかして。あ、これ戦うもしかして。勝たなきゃダメ？あ、ダメや。勝たなきゃダメなのかな。これ勝たなきゃダメ？やっぱり。勘弁してくれよ。本当に勘弁してくれよ。ここ民家だもんね。あいつから逃げりゃいいんだもんな。やっぱりこの中入ると思うんだよな。もう一回入り直す。あ、できないようになってる。行く道がありそうでないんだよな。ここ壊せる。ちょっと待って。おっさん殺せるこれ。そう、ポタポタキ実況さんいらっしゃいませ。今日はね、OBS 機能を使って配信してるからね、コメント読み上げ機能がね、ついてないんですよ。はい。またね、ちょっとね、あとぜひ皆さんね、ちょっと僕、うまいこと配信できてるかが、いまいちよく分かってないので、これ時間に関係ねえな。時間制で出てくんな。避けれるとかそういうのがないのか。あ、くそ。距離感むずっ。ほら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 、くそ。あー、これおっさん倒せるのかな。おっさんおっさん倒すのなんか違う気がするんだよな。これ何あとなんでこんな何回もやり直せるんや。あ、よく見ら。あー、しまった。テレビの消音の文字で。
おらおらおらくそおらくそおらおらあ、ダメや。なんでやなんでやこれシャベルあるのは分かったけど、どっちだ、三角か三角か三角か。おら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 オッケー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 、倒した。これでよかったんよ。ぜひ皆さん、僕が今ゲームの音のバランスと声のバランス、僕の声のバランスがいい感じに配信できてるかどうか。うわっ、これあかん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 、ちょっと待って、お前人がPT はサイレントヒルじゃないかな。終了条件達成。そう、達成が逃亡なんだから倒さなくてもいいとは俺も思ったけども、なんか倒さなくちゃいけなかったみたいですね。I know mommy's scary. さて、どうしようかな。はい。どうも。皆さん、こんばんは。おそらく、これで、音出てるのかな？大丈夫かな？はい。皆様どうも、こんばんは。ぐーちゃんと申します。大変申し訳ありません。ちょっとね、サイレンの実況をね、やりたかったんですけれども、シェア機能が、起動できないゲームになっておりまして、しかなく OBS で配信しようと思っていたんですけれども、まさかの、ちょっと OBS の方でマイクの音がうまいこと入ってくれないっていう事態になりまして、今めっちゃくちゃ調整してやっととりあえず安定して、ちょっとエアコンとか全部周りの音消して、なんとかはい、ケンタ目黒さんいらっしゃいませ、こんばんは。皆様こんばんは。なんとか、いい感じに保ててるかなという状態なんですけれども、ぜひね、皆様、音とゲームのバランス、僕の声とゲームのバランスが、合ってるかどうかちょっと僕もよくわからないので、ぜひ、ちょっと、教えていただけると大変嬉しいです。でいう、この声はちゃんと入ってんのかな？入ってるか。やべえな。OBS は使い方がわかんないよ。はい。というわけでですね、これついてテストプレイも兼ねてね、入ってるよ。ありがとう、みぐろさん、ありがとう。ちょっとね、テストプレイも兼ねて、またね、ちゃんと、サイレン、配信できなくはなさそうなので、ちょっとちゃんと環境を整えてから僕のちょっと準備が甘かったみたいな部分があるので、ちょっとね、もう深夜のね、この皆さんが寝静まったこの時間に、はい、ミートさんいらっしゃいませ、こんばんは。このね、皆様が寝静まった時間にちょっと、ね、なんというか、やっていきたいなと思います。サイレン、俺今からサイレンやんの？本当に。俺今からマジでサイレンやんの？超怖えんだけど。やっていきましょう。ニューゲーム。イージー、ノーマルどっちにしようかな。ノーマルだろ、男は。超怖えんだけど。いいや。はい。はい、ゆうとさんいらっしゃいませ。ぜひね、皆様ちょっとちゃんと、ゲームの音と、
僕の声がちゃんと入ってるかどうかちょっと教えていただけると大変嬉しいです。僕ちょっとわからないので、いつものシェア機能と全然違う設定でやってるので、OBS っていう配信ソフトを使ってるんですけれども、ぜひね、皆さん教えてください。ちょっと今回テスト配信も兼ねているので、これでいい感じだったらまた明日からもやっていけると思うので、ぜひ皆様ちょっと教えていただけると大変嬉しいです。で、やっていこうか。じゃあ。はい。あれ？ほらほら違うじゃん。ほらね。そう、画面が、今、大丈夫かな？やっていこっか。ちょっととりあえずね、やっていきます。うわ、怖え！エピソード1でチャプター1とかあんの？ガチじゃん。ガチやん。まあもういいや。うわ、やべえ、マジで怖えわ。オッケーオッケー、オッケーオッケー。ちょっと待って、テスト配信も兼ねてるから。うわー、これ見たことあるわ。この映像見たことあるわ。英語？ It felt like everything shook for a second. What are they doing? I thought this was an abandoned village. ちょっと待って、ちょっと待って。何この映像。ちょっと待って。俺どの画面でゲームすればいいんだ。うわー、やっぱマジで怖えよこのゲーム。あかん。これはあかんわ。待って、これはあかん。She's getting away. Hey, look, someone's trying to stop him. That guy's in deep shit. もうちょっと、バイオハザードっぽくなった。外国人だったんだ、やっぱり。Hey. Is she the actress that you guys hired? あと画質ええね。サイレンって FPS だっけ？あ、この子知ってる。Shit! How could they have just murdered her like that? Goddamn psychos! Fuck! はい、出発ぽさんこんばんは。あと今日ね、うわ、ちょっと待って、怖い。あと今日、自動読み上げ機能はありません。シェア機能ではないので。助けて！人が死んだ！あれ外国人だったっけ？あ、外国人なん？あれ外国人なんサイレンって、主人公。ガチやんけ、怖え！ Hello! Damn it! Where are the cops when you need them? 結構あれですね、画面がなんかアップしたり引いたりしますね、OBS は。ちょっと待って、ちゃんと見とかなきゃダメなんじゃ。オッケー。8月2日？あ、こういう感じ？あ、そうか、てか、自動読み上げ機能がないからちゃんと頑張って実況しなきゃダメだ。オッケー。サイレンってどんなゲームだったっけ？もうとりあえずいいや。もう OBS の配信はもういいや。もううまいことやれてると信じよう。もうそれしか方法がないから。ぜひ皆様ちょっと、これ配信のテストも兼ねているので、ぜひ、いい感じで配信できてるか教えていただけると大変嬉しいです。ガチやんけ。あ、やべ！バイオハザードっぽい。何でどう動く？何がどう反応する？攻撃が一応あるけど、あと画面狂えば。
どっち行けばいい？ちょっと待って。あれ、カメラの移動がすげえ特殊。外出ようか。はい、55円モンさん、ちひろさんいらっしゃいませ。ちょっとね、ぜひね、配信ちゃんとうまいことできてるか、教えていただけると大変嬉しいです。こいつから逃げんの？了解、射殺します。なんだと？なんだよ Hey, wait, what are you? おい、危ない Shit! シットこいつ屍見とか No way. 民家到達。ちょっと待って、マジか。あ、こいつ崖やんけ。逃げるだけが目的？逃げるだけが目的？あ、